さてここからは写真を切り口に中国の経済からリアルな生活事情までお伝えしていきます。解説は TS チャイナリサーチの田代さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さて今写真が写っていますが、これ屋外で大勢のねお母様女性の方がいらっしゃいますか。これ何の様子ですか。屋外じゃないんですよ。これね8月4日なんですけども、はい、武漢市のある百貨店、はい、もちろん営業時間中ですよ、はい、見ましてね遠くの方この辺ですかね、はい、この辺にちょっとあの見えてますけどお客さんいるんですね、はいはい、ちょっと見てみましょうか。母乳って書いてありますでしょ。あなるほど、はい、なるほど。もう贈受、私が、まあ、あの望んで自分からやりますと、で母乳私快楽って書いてありますけども、はい、意味違います、はい、あの何が違うかっていうのは、はい、そのみんな喜んでやりますよと、みんなが健康で赤ちゃんも楽しいしお母さんも楽しいって、まあ、そんな意味なんですけどもね、母乳をあげてるんですよ。なるほど。あのこれね、はい、ネットではね母乳ショーなんて言ってるんですけどもね、突然ね四方八方からお母さん子供抱いてね現れたんですよこの1階に。はい、まあ、5分ぐらいだったんですけどもね、はい、こうして母乳をあげましてねまたまあ風のように去っていったと、はいはい、まあ、そんなことがあったんですね。これはその母親が母乳での育児をこうまあ割合が減っているという話も聞きますので、それを増やしていこうというそういう PR のイベントですか。要するに何が目的かということですよ ね、はい、そうですね。あの8月1日から7日までなんですけどもね、何の習慣かわかります。あ出てますねここにね、はい、ユニセフが訴えるですね、はい、世界母乳育児週間なんですよ、うん、まあ、今年で20周年を迎えるんですけどもね、はい、母乳にはですね下痢を防いだり赤ちゃんのですよ、はい、それから肺炎とかね、はい、まあ、病気防ぐ効果があるんですよ。免疫力が高まるんですね、はい、まあ、そんなことからですね、まあ、2010年の数字なんですけどもね、母乳をあげて赤ちゃんを育てる比率っていうのがですね世界全体で 39% しかないんです、はい、これどんどん上げようという、まあ、そういう活動を、まあ、ユニセフが中心になってやってると、はい、その週間中の出来事だということなんですね。なるほど、その時の様子なんですね、はい、なるほど。ところがですね、はい、これ普及のため母乳普及するためにやってるわけじゃないんです、はい、目的が違うんですね、はい、お母さんある要求をしてるんです。で公共の場にですねもっとね授乳室を設けてほしいということをね、はい、まあ、要求してるんですね。なるほど。こんなねあのさっきの写真のようにあのみんなが日本人までこうやって見るわけですよ、ね、はいはい、世論はねあの、まあ、みんな注目するわけですよ、そこからね政府のね、はい、対応をね、引き出したいと思って、まあ、こういうことをしたんですね、はいはい、要はね授乳室設けてくださいっていうことをね、まあ、訴えてるんですね、はいはいはい、そうなんですね。なるほど、まあ、こうやって母親たちがこう訴えているという状況で、うんうんうん、まあ、母親たちそして、まあ、その政府世論っていうのはどういったふうに、うんうん、はい、まず政府の方から申し上げますとね、はい、市場経済がどんどん進みましたでしょこの20年、はい、以前たくさんあったんですよ、うん、ところがね改革開放進みましてね非効率な部分っていうのがね、はい、どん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 切り離されていったんですよ。あ、はい、まあ、その一環でね、まあ、しょうがないかなということなんですね。そしてもう一人っ子政策が進みましたでしょ、まあ、そんなこともあってねまあ、いらないかなと思ってね切り離していっちゃったんですね。ですから今ね今の現状ですよ、はい、百貨店でも電車の駅でも公共施設でもね全然足らないんですよ、はいはい、お母さんもねそれから研究者もね一生懸命一生懸命政府にね作ってくださいってお願いしてるんですけど、はい、なかなか取り上げてもらえない。それが現状なんですね。そうなんですね、はい、もう一つねお母さんのこと、はい、言わなきゃいけませんね、はい、お母さんのことお母さんね恥ずかしいんです人前でね、はい、やっぱり授乳するの嫌なんですよね。今ね実際どうしてるかと言いますとね汚いトイレの中、そうなんですね、はい、それから人影のない路地に行きましてね、はい、まあ、そこでやるとかね、あと一つはねあのお友達に頼んで人影こう作ってたくさんね壁になってもらうんですね。そこでやってると苦しいですね、それからまあ赤ちゃん第一に考えてねもう人前で恥ずかしいけど我慢してやるとこんな人もいるわけですね。まあ、そういう状況なんですね。もう一つね世論のこと申し上げましょうかね、はいはい、こういう状況でね世論は結構あのみんな作った方がいいという、はいはい、まあ、こういう話になってるんですね。今出てますね、はい、
92.8% の方が、まあ、ある機関が調査したんですけどもね、最近なんですけども、 92.8% の方少ないと言ってるんです、はい、で必要だとも 84.1% 言ってるわけです、ね、そういう気持ちはあるんですね。そういうことなんですね、はい、でもやっぱりその母親からするとですね、やっぱりそのお父をね、あげている姿を見られるっていうのは、まあ、いいものではないですよね。そうですよね、まあ、ちょっと今申し上げたんですが、お母さんの意見そうなんですね、はい、反対意見も一応申し上げますね、はい、少数意見なんですけども、やっぱあるんですね、はい、男性だと思います。ネットでこう言ってるんですけどね、はい、恥ずかしいと思うことが恥ずかしいですと言ってるんですね、まあ、裸になってませんよね、それから全然ね、私たち男性の側から見れば露出狂とかそんな風に絶対見ませんよと、はい、いう、まあ、そういうことなんですね。それから今の若い人非常にオープンじゃないですか、はい、まあ、ですからね、もう恥ずかしいと思わないでくださいと。6ヶ月ぐらいですよね、赤ちゃんにあげるの、まあ、そのためにそれコストかけな、まあ、ちょっと大変かなっていう、まあ、そういう意見もあるということですね。そうなんですね、はい、もう今中国といえば国際化が、ね、どんどん進んでいるわけですけども、うん、まあ、こういった、ね、やっぱ中国の独特の、うん、文化というのはあると思うんですが、やっぱりこういうところではやっぱり他の、ね、国際化してほしいなと、意見のすり合わせを ね、 そうですね、してほしいなとは思いますよね。やっぱり私も授乳室もっともっと設けるべきだと思います、まあ、授乳室高まるとですね、まあ、子どもも健康になりますでしょ、やっぱり社会にとってとっても大事なことですよ。とにかく少しでもお母さんの負担小さくしてやるべきですね。ただ一つだけね、はい、一つだけ言わせてください。お母さんにね、中国のお母さんに、中国行きますとね、お尻の部分、股の部分がね、たっくり開いたね、下着着てるんですよ、そのままね、おしっこしちゃうんですね。そうですね僕ね、地下鉄乗ってましてね、それを目撃してない、ちょっと地下鉄乗りたくなくなっちゃった、まあ、そんなことがありました、本当にちょっとこう、はい、そういったところも注意してほしいな、はい、ということはお願いですけどもね。橋本さん、はい、今週もありがとうございました。ありがとうございました。以上、チャイナナウをお伝えしました。